こんなとこに悪魔出たんすか？見当たらないっすけど、どっか隠れたんすかね？あ、もしかしてもう帰っちゃったとか。デンジよ、俺たちはてめえに感謝してんだぜ。はい。犬みてえに従順だし、犬みてえに安い報酬で働いてくれる。はあ。でも俺は犬は臭くて綺麗だ。俺たちヤクザもよ、もっと強くなって稼ぎてえからよ、てめえみてえに悪魔と契約することにしたんだ。俺たちが望むのは悪魔の力。僕が望むのはデビルハンターの死。デビルハンター君、マジこいつらバカだよ。めっちゃバカ。悪魔の力あげるっつったらさ、自分たちから僕の奴隷になってやがんのな。その力でゾンビになっちゃうんだけどね。僕ゾンビの悪魔だから。デビルハンターは僕ら悪魔殺すから嫌い。だから殺しちゃうんだ。みんなそいつバラバラにしてゴミ箱にでも捨てちゃって。くそ。出口は離せ。何も金持ちになりたいわけじゃねえ。ただせめて普通の生活がしたいだけなのに、んなことも叶えられねえのかよ。ポチタ、ポチタ、仕事に行くぜ。ポチタ、俺は悪魔と戦ってるうちに死ぬかもしれねえ。そうしたらポチタだけが心残りだ。腹すかして死ぬかもしれねえし、他のデビルハンターに殺されるかもしれねえ。悪魔には死んだ人の体を乗っ取れるやつもいるらしい。ポチタにそれができるんだったら、俺の体をポチタにあげてんだ。墓入った後だったらヤクザも追ってこれないだろ。そんでこの町を出て、そんで普通の暮らしをして普通の死に方をしてほしい。俺の夢を叶えてくれよ。
ポチタ、俺の体ちゃんと奪えたか？私はデンジの夢の話を聞くのが好きだった。これは契約だ。私の心臓をやる。代わりにデンジの夢を私に見せてくれ。ポチタ、傷が。ポチタ、どういうこと？バラバラにしても生きてんの？なんで？キモ？やっぱ僕デビルハンター嫌い。みんなそいつ食べちゃって。なんでこいつらは十分恵まれてんのにもっといい生活を望んだ。俺も同じか。ポチタがいる幸せだけじゃ満足できなくて、もっといい生活を夢に見たんだ。そうか、みんな夢見ちまうんだな。じゃあ悪いことじゃねえ。悪いことじゃねえけど、邪魔すんなら死ねえ。さすがに食い殺しは死ぬだろう。さっきの雑魚悪魔が体を乗っ取ったのか？じゃあ仲間だな。こっちからだ。邪魔。あんたたちの方は心まで悪魔になっちまったみてえだな。デビルハンターとして雇われてるからには悪魔はぶっ殺さねえとな。そっか、てめえら全員殺せばよ、借金はバーだぜ。